おはようございます。いかがお過ごしですか。11月13日の誕生花はアンスリウム。アンスリウムは熱帯アメリカ原産の里芋科アンスリウム属の多年草です。和名は大紅うちわ。花のように見えるハート型の部分はカラー、スパティフィラム、モンステラなど里芋科の植物に見られる仏炎苞です。実際の花は小さく、尾のように突き出た部分、肉穂花序に密生しています。花を観賞する種類と葉を観賞する種類があります。中でも幅広いハート型のワックスをかけたような花で知られるのがアンスリウム・アンドレアム。強烈な個性を漂わせ、ハワイの切り花としても有名です。春から秋にかけて咲く花は赤が一般的ですが、白、グリーン、パープル系の色もあります。花言葉は恋にもだえる心。ハート型で熱帯の鮮やかな色彩を持つ姿が、誰かに恋焦がれる胸の内のようであることに由来しています。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田翔子でした。